桜ですか？これソメイヨシノ。あ、ソメイヨシノの畑から収穫してきて。ついたやつね。はい。ヤンギだね。はい。これ、ついでるんですか？うん、ついてほら、こういうふうに弱ったりしてて。ああ、そういえばあのお兄さん家で継ぐ作業っていうのはやんない。やらないんですか、うん、見れますかって。昔からのあれで、はい、分業だからみんな人形分業。あ、分業なんですね、うん、海外の方がお兄さんの梅を見てあの枝継ぎっていうのを詳しく見てみたいっていう風なコメントがあったんですよ。動画ではちょっとできるようにはなんないんじゃないのこんな勢いあるからね。今からね、これ1年でもうこれぐらい育ちたってことですかね。1年で、はい、要するにこれを次にするわけ。これをね、はい、今枝切ったやつなんだけど、はい、これ普通はこう大にしてこう根っこが出てるやつに、はい、こういうふうに割りを入れてね、はい、で、これが本ね、はい、でこれを、はい、要はここに刺して、はい、これで継ぎだ。はい。で、この継ぐのには、わかる？こうやってこう挟むんだよ。はい。で、ここが隙間が空いてたんじゃ、つかないからね。あ、ピタッとこういってんでしょ、ほら。はい。いってますね。隙間がないですね。うん、それでね、はい、今図面描いてみてるけど、はい。こういうふうに木があって、はい。ここに水分をこう送る形成層ってのがあるのね。はい。これが、要するに合わないとつかないわけ。ああ、じゃあ形成層のところに合わせるように、うん、そうそう。でこれが一発でスッといってないとダメよ、はい、あ、切れない刃物で段になっちゃうともうつかないからね。スッといかないと。触ってみな、はい、スッといってんでしょ。もうあの綺麗に切れてますね。それでここも一発で綺麗にスッといかないとこうやって合わないわけ。はい。でこれは代議がないから今あれだけど、これが代議でこれが穂なん。あ、穂なんですね、うん、で桜の場合っていうのは代議はどんな種類が一番いいんですかね。代議は、あの代議用の木があって、はい、それをサシで作るんだけど、はい、どこだったかな。うわ、素人さんこんなことやる必要ないんだよ。あ、あのね、俺だってやらないんだから俺だってやらないのそのお客さんがやるのさって無理なんだよあのこのコメントをいただいたのはあの海外の英語圏の方ですか ね英語圏の方で、うん、はい。でこれは実際にやってる子を見なくちゃ、はい、動画ではまず無理。はい。でこれをこういうふうにこう切ってね、はい、長いと水が上がるのが大変だから短くしといて、はい、でこれでこことここから芽が出るわけね、はい、これは根っこがないけど大事だと思ってね、はい、こういうふうになるわけ。うーん、こういうふうにね、こうね、成功率は結構。それでここへあの継ぎ木用テープってのがあるんだけど、はい、でこれはつかないよ。これはこれはほら見てね、隙間空いちゃってんだろ。あー、開いてますね。これはつかないからね、こういうふうになっちゃうと、はい、これはなんでかというと、難しいですね、やっぱり。これはなんでかというと、はい、こっちの方が長いの、こっちの方が短いの、だからついちゃう。あー、はい、切れ目がね、はい。で、継ぎ木用テープっていうので巻くわけ。あ、ここに巻くんですね、うん、それで巻いて、そこがあの、なんていうの、空気に触れないようにするわけね。はい。
空気に触れないってことは乾かないようにするということなんだけど、はい、要は継ぎ木っていうのはそういう要領でやるんだけど、はい、普通のお客さんはそんなのやんなくてもいいんじゃないの、はい、できないじゃないの、まあ、お兄さんのを見て本当に梅を海外の方がやりたいっていう風なお気持ちになったんでしょうね、うん、まあ動画見てやる人も無理なんじゃない、よっぽど勉強しないと、はいそれで継ぎ木をするなら、はいはい、松のようなものは、うん、ヤニが出るから継ぎ木がしやすい、あもうすぐにくっつくからってことですね、うん、よそれでその後の管理なんだよ、うん技術は今みたいにやるんだけど、はい、後の管理が、うん、あのちゃんとしないと、はい、かあの活着率が悪いわけ、うん、だから、うん、なんていうかな、まあお客さんじゃ次までやる必要ないじゃないの、はい、と思います私は、はいはい、あと もう一つ、うん、なんかコメントが来てたんですけど、うん、気にしてる木で、うんでそれを地に植えたんですって、うん、でそれを大きくしたい場合っていうのはどういうふうにそれでなんか3年間ぐらい地植えして大きくならないんですって梅の木が台を植えたのそう台ってのはこれだそうそれでね台木を大きくさせた方がいいのか全然大きくならないって言ってるんですよはいでこのね下をね太らせたいんですってでどういうふうに台木を太らせれば大きな梅の木にだからそれはどういう条件のところにどうやって植えてあるか分かんなくちゃ俺だって説明しようがないんだそうですねでもねただ大きくならない人だってどういう場所に植えてどういうふうな管理をしてるか言ってくれなくちゃ僕だって分かんないよでなんかね一応南向きで日は条件としていいらしいんですけどねまあ、考えられるのは、はい、最初のその素材が悪いのか、はい、っていうことだね、うん、素材が悪いっていうのは根がちゃんときれいにさばかれてないとか、うん、そういうことですかね